こんにちは。ティナ&ティムアメリカ暮らしです。本日はピスモビーチオセアニカンプという話です。ピスモビーチオセアのキャンプグラウンドについてお伝えをしたいと思います。このチャンネルはロサンゼルス在住リタイア夫婦の日常をお伝えしています。ぜひともグッドボタン、チャンネル登録をお願いいたします。映像の方はね、これからピスモビーチのオセアのキャンプグラウンド、こちらね今、そろそろ着こうという、そんなところであります。この道はですね、PCH パシフィックコーストハイウェイ、要するに1号線ということですね。実はね、これずっと走ってきますと我が家に行けるというところでありますが、そこまではね、200マイルぐらい先になりますけどもね、非常に、海岸の横を走るですね、パシフィックコーストハイウェイという道であります。さて、このキャンプグラウンドはですね、昨年も1回来ておりますね。ですから2回目ということなのでね、大体どうなってるかよく分かっている、そんな場所であります。またこのピスモビーチ、このエリアは我々大好きなところなので、もうね20年前から、いろいろ来ておりました。でまあ、よく来ていたのはこのピスモビーチの隣のアビラビーチというところでね、ここにはシカモア温泉というのがありまして、結構アジア人の人がね来る温泉があるんですけれども、ここにね随分何回も来ていて、このピスモビーチというのは小さいアウトレットもあったもんですから、よくね来ている場所でした。そしてね、ここでキャンプするのはこれで2回目、なんで来なかったかなというふうなことをね、思うぐらいにあまり来ていなかったんですが、最近ねここ2回続けてこちらへ来ていると、まあ、そんなようなねキャンプグラウンドであります。ただいまね受付通過いたしまして、これからね、一番入り口に近いところなんですが、キャンプ場を予約しております。ですのでね、こちらの方、予約するのがですね結構大変であります。休日の場合は6ヶ月前から、まあ、予約可能になるわけですけどね、どうしてもやっぱり休日は取りづらくて、すぐに待ってしまいますね。平日はね随分空いているんですけれども、やはりねこの州立のキャンプ場というのは、まあ、価格も安いということもあって、非常にね人気があるようですね。さてね、ここ43番というところに着きました。でどこのねキャンプサイトの番号がいいかっていうのが、キャンピングフォトというサイトがあります。ここで確認するとねどこがいいというふうに分かるんですけれども、でもね実際はね来てみないと分かんないですね。さてね、子どもたちと今、このね周りに池があります。そしてねこの池のね周りをトレイルすることができるんですよね。で今ねそのトレイルをねちょっと歩いているところであります。まあね、池がちょっと近くにあるので蚊が出るんですよ。ですのでね蚊よけの対策はこれ必須になっていますね。そしてキャンプサイト一つにはこういった、リスとかですねいっぱいいるんですよ。
まあ昔からよく我々も教えてもらった時はですね、リスはあんまり近づかない方がいいよということで、まあ何かね、噛みつかれた時にリスの持ってる病気が何か人間に、悪い影響があるというようなお話なんでね、あんまり近寄りたくはないんですけれども、まあ近くで映像を撮ってみたっていう感じですね。で今回はこんな感じでキャンプをしていたということになります。こちらがね、先ほど言った池、まあこちら英語ではパウンドって言いますけれども、それがね、周りにありまして、どうしてもねこの池の近くにある、まあ、キャンプサイトのエリアですよね、はね、どうしてもね朝晩は蚊がすごく出ますね。ですんでね、前回もご紹介した通りコストコで、蚊よけのねろうそくを買って、今回も大活躍といったような感じでしたね。で今回はね5月、まあ、4月ですね、4月ですからね、こんな感じ見たんですが、前回は確か5月だったと思うんですが、もうこの池はね青い、緑 の水草でね一面もうすごいことになってましたね。まだ冬はそういったものがないんだろうなと思います。で、池の方を見ていたらね、こんな風に亀がいるという、まあ、非常にね自然豊かな場所ですよね。こんなね素晴らしいキャンプサイトがねあったんだということで、もっとねよく調べて何回もこちらへ来ていればよかったななんていうふうに思います。さてね、前回ご紹介した通りこのピスモビーチのデューンというところで ATV あるいはサウンドバギーで、子供たちは遊んで非常に、楽しかったようですね。我々はねちょっとねやっぱりね60代後半のね人がそういうのでちょっと怪我をしてもね大変なんでね、もう我々年になりますとね、ちょっと転んでもね結構治りがね大変だったりするんでね、どうしてもねそういったスポーツはちょっと敬遠しておりますがね、もうちょっと若かったりやりたかったかなと思いますが、まあそれはね遠くから見ているというそんなね感じでありました。このね、2泊ここを取ったわけですがね、もう今日は帰るということで、受付のところで帰りますと意思表示をして、これからね、ロサンゼルスに向けて帰るという、そんなところでございました。いや非常にねいいキャンプ場だと思います。でね、このキャンプ場の、まあ、料金なんですが、まあ、1泊ね25ドルということです。で、トイレもねシャワーもあります。でシャワーはね、1ドル4分という形でね、まあ有料になりますがね、せいぜい1人ね4分も浴びれば十分ですよね。そのぐらいねいろいろしっかり設備が整っています。でこれに対してね、ピスモビーチデューンの方は10ドルなんですが、もうトイレしかなくてもう大変なとこですよね。そちらはねちょっと私は敬遠しました。でね、以前来た人の話によるとね、もう風がすごくて砂が舞っていて、食事をとってる時もね口の中がジャリジャリになるって言ってましたね。ちょっとね私はそういうのよりはこのキャンプ場の方が良かったです。さてね、ロサンゼルスから満タンにしてこのピスモビーチ来たんですがね、半分使ってしまいました。ちょっとねやっぱり今の車非常にね、ガソリンを使う車でしたので、その前に乗っていたスプリンターの場合は行って帰って来れたんですけれども、これがね、帰りには満タンにしてもちょっと難しいということなので、今メモリは半分でありますけれどもね、ここで一旦給油をしようということで、3台こちらのコストコですね、コストコね給油所に、
休憩することになりました。ピスモビーチからはね、30分40分のところでサンタマリアというそういった町であります。まあ、ここで給油して、これからロサンゼルスに帰ると、そういった具合でありました。本日はピスモビーチオセアのキャンプへというお話でございました。それではまた、ティナ&ティムアメリカ暮らしでした。